皆さんこんにちは、ライプツィヒのレーゲンストルフです。今日は先々代のトーマス・カントール、ロッチュ先生のお墓参りにやってきました。実はお墓参り2度行っています。そして今示しているのは1回目に行った、入り口が南入り口。お墓自体はずっとフリードホフって言って南に位置しているんですけれども、その中でもさらに南入り口です。目の前に見えているのがフェルカーシュラハットデンクマル。その、フェルカーシュラハットデンクマルの次のハルテシュテレ停留所の名前がズートフリードホフです。そこから入ることができます。この日私が持ってきた情報はかなりざっくりとしたもので、それが結構悲劇を招くことになります。南入り口を入ってすぐに撮った写真です。広大さが分かっていただけるかと思います。早速リスがお迎えをしてくれます。クララツェトキンパークでは久しくリスを見ることがなくなってしまったので、実は望遠レンズも今回持ってきていました。このリスは毛の色が赤いと在来種です。黒いリスもたくさんいるんですけれども、そちらは外来種だそうです。この建物はクレマトリウム、火葬場です。ここにはファシズムの犠牲者の墓碑が並んでいます。北入り口から入るとここがまっすぐに見えます。ここはクレマトリウムを裏から見たところです。裏には池もあります。最初私はロッチュ先生のお墓にまっすぐ行くつもりだったんですけれども、なぜかフラフラと散歩をする羽目になってしまいました。そしてこんなに大きな、これウサギですよね、を発見しました。木蓮の季節は終わろうとしています。ロッチュ先生の墓はどこだったっけかな。あれだっけかな、違うな、もう一個先か。あ、そうだ、この大きな木が目標になります。ロッチュ先生のあの真正面に見えてる黄色いお花の裏側かな、黄色いお花の向かい側かな、その辺に今木が茂ってるから見えないけど、もうロッチュ先生の墓は地図なしで行けるようになりました。今目の前に壁が見えてるけど、そこに誰だったっけかな、そこにも有名な人の墓がありますって、有名だって言っといて忘れている。よいしょ、なんだか荷物がわちゃわちゃして歩きにくいな。よいしょ、自転車を止めました。
ありましたありました、ロッチ先生の墓。やっぱりロッチ先生。あ、お花が綺麗に。水やりかな、なんか肥料かな。すごく綺麗に。先生の墓の周辺360度見てみようか。先生にお尻向けちゃって失礼な。失礼しました。
先生の墓はこの方向にあります。大きな木が目印だな。この大きな木が目印になります。アプタイルムドライ、アプタイルムアフとか先生のお墓のあるところです。クスタフ・シュレックさんのお墓は、この真ん中のモニュメント、なんていうんだろうな、この建物のすぐ近くです。すぐ近くからもうすぐ、ちょっと木が茂っちゃって分かりにくいけれども、進行方向からは隠れないから分かりやすいです。日本人の音楽愛好家がやってきました。ちなみにグスタフ・シュレックはバッハから数えて10代目のトーマス・カントールになります。今ロータリーのような中心部に向かって歩いています。中心部に東屋のような建物があります。この放射状の道路、すごく私は苦手です。この建物なんていうんだっけ、こういう風な建物、ここがフィアテアプタイルングです。ここを分かる道がたくさんあるので、ここで方向を間違えないようにしないと、とんでもない方向へ行っちゃいます。私がそうでした。そして、もし間違えたら壁まで行っちゃった方が楽です。壁まで行くと方向が定まりますので、これ道斜めに通ってるんで、5番の目じゃないので、斜めに通っているので、間違えると修正が本当に難しいです。いい建物、来た方向を振り返るとこんな感じです。こっちです。ここにクルトマズアーのお墓が見えてますね。クルトマズアーのお墓参りをされる方は、ここです。地図のちょうど真ん中がクルトマズアーのお墓があるところです。彼の奥さん、トモコさんの言葉も刻まれています。ロッチュ先生とマズワーさんのお墓はかなり近くです。この辺り芸術家のお墓が固まっています。カマーゼンガーとかテンツァリンとかのお墓なんかもたくさんありました。そして目の前にフェルカーシュラハトデンクマルが見えています。こんなところにフェルカーシュラハトが見えるんだな。そしてこのまままっすぐ行くとフェアバルトゥングがあるので、もし迷っちゃったらそこで道を尋ねられることをお勧めします。あれ、戻るのどうするんだっけ。あ、道間違えたかな。そうだ、今フェアバルトゥング、間違えた、管理事務所の方へ、管理事務所の方へ行っちゃう道を歩いてました。
そっちから来たので体が自動的にそっちの方向を向いちゃいました。戻るのはあのハープトゲボイデ、なんて言うんだろう、ハープトゲボイデの方向が見えない。森が深くって方向がつかめないです。ちょっと地図見ようかな。地図見る方が、地図見ます。ちょっと一旦切りますね。ここの建物で地図見よう。頭が一個前の記憶のとこの場所に戻ろうとして入ってきたところに戻ろうとしてくれません。よいしょ、一旦切ります。すぐ近くに鹿がいました。さて次はグンターラミンのお墓を目指します。グンターラミンはバッハから数えて12代目のカントールになります。彼のお墓のある区画はツバイテアプタイルームです。でここには蜂がいるので注意してください。そしてギュンターラミン先生のお墓、ちょっと分かりにくいですっていうのが、こんな風に奥まってて隠れてるから分かりにくいです。トーマス・カントール、クルトマズアのお墓はこの方向にあります。ここが北門です。今撮影しているのはちょうどこの矢印のところです。すぐお隣がフェルカーシュラハトデンクマル。ちょうどこの絵では間もなく見えるんですけれども、木の後ろに隠れてほんの少ししか見えてないのがフェルカーシュラハトデンクマルです。もうたくさんの観光客が集まってきています。今日も最後までご覧くださりありがとうございました。チャンネル登録、SNS での拡散、よろしくお願いいたします。ライプツィヒのレーゲンストルフでした。ではまた。アフィダゼン、ビスツムネステンマル、チュース。